はい、皆さん改めまして、おはようございます。実はこの集会のすぐ近くですね、隣の駅に今川というところがあるんですけれども、私の義理の姉夫婦が住んでるんですね。でまだクリスチャンではないんですけど、時々集会に来てくださるんです。そしてこの熱心に話を聞いてくれるので、もう本当に私はそれが嬉しくてですね、特にですね、このすごく好意的にね、参加してくださるのでもうとっても嬉しいんですが、その義理の兄の方がですね、もうめちゃくちゃにスポーツが好きなんですね。で自分も昔野球の選手だったんですが、スポーツマンなんですけどね、野球以外でもですね、もうスポーツと名の付くものであるならば、もう球技でも格闘技でも陸上でも水泳でも団体競技でも個人競技でもね、何聞いても知ってるんですね。ルールから記録から何からで詳しいなって、もうスポーツ百科事典みたいな方でね。でどうしてそんなにスポーツ詳しいんですかって聞いてたら、それ何十年もスポーツ欄をね、隅から隅まで見るって言うんですよ。まあ、見るというより読む。で僕みたいに何十年もスポーツ欄を隅から隅まで読んでたらね、誰だってこれぐらいにはできるよ、分かるようになるよというふうに、まあ、おっしゃってたんですけど、どうしてそんなにスポーツ欄隅から隅まで読むんですかと昔聞いた時ね、新聞見た時ね、1面2面3面記事って何が書いてあるかといったらね、読まなきゃよかったというようなニュースが多いって言うんですよ。そこに書かれてあるのは、人間の醜さとか、賄賂取った、虐待があった、ドメスティックバイオレンスがあった、乱暴された、火つけた、別れた、そんなんばかしい。そんなんずっと聞いててね、元気になれない。でも新聞のページの中で唯一スポーツ欄だけはね、人が達成したことが書いてあるんですよ。新しい記録を塗り替えたということが書いてある。どちらかといったらすごいなというふうに勇気づけるような内容が書いてあるので、まあ、スポーツ欄を読むのだと言ってね、それはねすごくね印象残ってるんですね。で実は今日皆様にご紹介したいのはイエス・キリストの話で、これを聖書はね福音って言うんですが、この福音というのは英語ではねゴスペルとかグッドニュースというふうに言うんですね。このゴスペルというのは、これはですねゴッドスペルの略なんですよね。神が綴った手紙。そして福音のもう一つの英語はグッドニュース、良い知らせ、喜ばしいお知らせのことを聖書は福音というふうに言うんですよね。聞いてうんざりするような話はもう福音じゃない。でも聖書のイエス・キリストのメッセージというのはね、良い話、喜ばしい話、そしてそれを受け入れた人を必ず内側から変えてしまう神様の力あるメッセージなんです。でそこで今日はね、ヨハネという人物が記録したヨハネの福音書、ヨハネによる神の良き知らせというところをご一緒に考えてみたいと思いますが、ヨハネの福音書の9章というところを開けてくださいますか。9章です。それでですね、ヨハネの福音書の9章っていうのは、皆様、何ページになりますか。9章の一節、初め目が合ったので、195ページお分けください。実はですね、私初版の理由でね、ちょっと皆様と違う聖書なんですね。私の聖書では199ページなんですね。ほとんど文章が変わらないんですが、一番新しい翻訳の聖書を今日から使います、ね、それはですね、実は YouTube でご覧になっている方々はね、古い聖書をもう売ってないのでページ数が合わなくて困ってるという苦情が来ましてですね、それでいろんなことを考え合わせまして、この新しい方で読みたいと思うんですね。でもほとんど文章変わりません、ね、新しい方がちょっとこなれてるかなっていうね、
そんな感じがしますので、若干の違いは気にしないでまず読んでいただきたいなと思いますが、9章の1節というところです。さてイエスは通りすがりに生まれた時から目の見えない人をご覧になった。弟子たちはイエスに尋ねた。先生、この人が盲目で生まれたのは誰が罪を犯したからですか？この人ですか？両親ですか？イエスは答えられた。この人が罪を犯したのでもなく両親でもありません。この人に神の業が現れるためです、って言うんですよね。まあ、まずここまでにしたいと思います。ある時イエス・キリストと弟子たちが、まあ、お祭りの期間だったんですが、エルサレムという首都を歩いておられた時に、生まれた時からは盲目に生まれついた人が物乞いをして地面に座ってるんですよね。その物乞いに対しましてイエス・キリストがあったかい眼差しを向けておられたようですね。でそれを見た時に弟子たちが非常に心のない質問をするんですね。先生、この人が目が見えない状態で生まれてきたのは、途中失明じゃなくてね、初めから見えない状態で誕生したのは誰が罪を犯したからですか？この人の両親の罪のせいでこんな風に生まれついたんでしょうか？それとも本人の罪のせいでこういう風に生まれついたんでしょうか？と言ったんですね。で、おそらく目が見えない方は自分の見えないというその部分を補うために他の感覚が研ぎ澄まされると思います。見えない分だけ特に耳のこの耳を澄まして人々の会話を聞くんじゃないですかね。なんかガヤガヤと集団がやってきて自分の目の前で止まった。当然恵んであげましょうということで幾ばくかのお金がくれるかなと思ったら、非常に心ない質問でね、誰が罪を犯したのでこの人は盲人に生まれついたんでしょう、両親ですか本人ですか、というふうに言われたんですよね。でこれね、簡単に言うとこういうことなんです。この後の展開を最初に結論から言っていきますとね、弟子たちが質問するんですね。この人が盲人に生まれたら理由は A ですか B ですか、と聞いてるんです。それに対してキリストは C ですと答えたんです。つまり A も間違い、 B も間違い、 C が正しいというふうに言うんですよね。で A とは一体何かと言いましたら、両親の罪のせいでこんな風になりましたという考え方なんですよね。まあ、私たちはですね、何か不幸なことに見舞われたりがっかりするようなことが次から次へと降りかかってくるときにね、二つの極端な考え方に傾いてしまうことがあります。そのうちの一つはね、まあ誰のせいで、誰かのせいで私はこんな目に遭ってしまったというふうに、まあ、考えることですよね。まあ、両親の罪のせいでこうなったということになると、まあ、彼は被害者ということになるわけですが、まあ、この考え方に立つ限り、人生に回復ないんですね。でちょっと話変わるんですけどね、以前あるビジネス雑誌にですね、経営コンサルタントに参加された方の体験談が載ってたんですね。でこの経営者セミナーというのがあって、いろんな企業の社長さんが集まってね、でコンサルタントの講師によって、これからの経営はこういうふうにしましょう、会社経営のリーダーはこういうリーダーシップを持つべきです、会社ともこういうものですということをいろいろレクチャーしてくれるわけなんですけれども、その一番最初の講演の時にですね、今から社長業に必要な10個の能力について皆様に尋ねるので、自分は何個持ってるか勘定してください、決断力、先見力、情報収集力、コミュニケーション能力、計算力、ビジョン力とか、いろいろね、10個全部自分にあると思う方手挙げてください。誰も挙げなかったそうです。9個あるという方は手挙げてください。ある有名企業のオーナーがハッと、あ、せやろうな、8つある人一番多かったそうです。すごいね。7つパラパラ、6つパラパラで、このコーチは6つで手を挙げさせるのをやめるんです。そしてこう言うんですね、
5つ以下の人は社長を辞めてくださいって言うんですよね。皆さんは社長に向いてません。今挙げた能力半分以下の人は社長業に向いてないので、ご本人にとって社長をやるということはとても無理することになるし、社員の皆さんに迷惑かけることになるし、ひいては倒産して世の中に損害を与えるので即刻やめてくださいという、まあ5つ以下の人ってね、幸いほとんどいなかったんですが、1人2個しかなかった人がいるんですね。この2個しかなかった人がね、矢野弘武さんという方なんです。でこの方ね、ダイソーの社長なんですよ。皆さん、ダイソーってね、年間売上4200億円です、ね、つまりね、1年間に42億個の商品売ってるんです。皆さんもきっとご利用されてるんじゃないですか。かくいう私もダイソーのノートなんですね。僕はね、ダイソーのノート以外は使えません。高品質のノートって案外書きにくいのね。ちょっとね、紙がザラついてる方がインクのノリが良かったりするのよ。ジェットストリームね、まあボールペンはジェットストリームなんです、私ね。それ大丈夫かね。でもね、このね、ノートとかもうね、うちにね、もうね、使わない100均ショップで買ったものがですね、山のようにありまして、何やったら開こうかみたいなね、うちでも100均ショップやりましょうかみたいなね。で私ね、もうね、そんなね、決断力なんかありませんよ。だいたいお昼ご飯ね、カツ丼にするか天丼にするかで10分ぐらいやらないもんですよ。そんな男に決断力なんかあるかと。でもともと100均ショップやったのはね、商品の販売価格を覚えられないので全部100均にしたというですね、お客さんのためにやったんじゃなくて自分が覚えられへんからやったんや言うてね、まあ、この方のね発言聞いてたらね、めちゃくちゃネガティブ、むちゃくちゃ否定的なんですよ。でもね、4200億円ですよ。4200円じゃないんですよ、ね、4200億円なんですよね。ほんでね、まあそういったことを紹介しながら、このビジネス書では何て書いてあったかといったらね、成功のための秘訣っていうのは成功者の数だけあるって言うんですよ。つまりね、まあいろんな経営者っていろんなタイプがあって、個性が違って感性が違って活躍する業種が違うので、これが鉄則です、唯一の真理ですなんてことは言えないって言うんです。この人に合ったやり方でやるのが一番いいということでね、成功者の成功の秘訣は成功した人の数だけある、みんなに共通してるこれだけっていうことはね、言いにくいんだと言ってるんですが、同時に失敗者には強烈な共通点があるって言うんですよ。失敗した人たちの強烈な共通点とは一体何かと言いましたらね、人のせいにするってことだそうです。つまりね、ほんま俺才能あんねんけど、生まれてきた時代が悪かった、景気が悪かった、社員が悪かった、客が悪かった、立地が悪かった、取引相手が悪かった、俺以外のみんなが悪くて協力してくれないからこんな目にあったというふうに、自分が悪くなくって自分は被害者なのだという観点で自分の人生を眺めてる人はね、創意工夫が一切生まれませんので、人生の改革って起こらないんですよ。この人なんで盲目に生まれついたんですか、両親の罪のせいですかということであればね、彼被害者ですよ。私がこんなに惨めなのはね、もう両親のせいでこんな風になってしまった、この両親のもとに生まれてなかったらこんな風にはならなかったということでね、前向きに自分がやれることを一つも探すことなく敗北者の道を選び続けることになりますよね。で数年前にね、皆さん、JAL 倒産したでしょ。え、倒産した、倒産しました、いっぺん JAL。もう僕らの JAL 言ったら、皆さん、リカちゃん人形のね、お父さん JAL の機長よ。いや、ほんまに
リカちゃん人形も長く売れてるそうですけどね、もうね、そのね、あの僕ら小さい時の女の子の憧れはリカちゃん人形の家族ですよ。リカちゃん人形のお父さんって JAL の機長、国際線の機長って言ってね、うわーみたいな、父さんやね、リカちゃんの父さんの会社が父さん、面白ないそんなのね。そうでしょ。ところがですね、ある人物が企業再建に乗り出すんですよね。稲森さんですよ、京セラの稲森さんが乗り出して、わずか半年で完全に復帰ですよ。今までテコ入れして銀行からいろんな人が入ってきて、そして企業を立て直すために頑張ってて、全然うまいこといかなかったのに、稲森さんが入ってきて見違えるように変わってしまった。一体どうやったんですかということを、ある書道家の人がね、インタビューしてる時にこういうふうに答えられてるんですよね。もう答えはシンプルでありましたね。人のせいにしない、人のせいにしないということを半年間繰り返し繰り返し繰り返し社員に言い含めたんだそうです。つまりね、自分の問題として捉える、会社が悪い、組合が悪い、上司が悪い、夫が悪いではなくてね、それはね、会社も悪いところもある、上司も悪いところもある、部下も悪いところもある、家族も協力的ではないこともある、いろいろ問題はあるんですけれども、でもそれとは別に自分でできることってまだ残ってるんじゃないって、自分でできることをしないで何かやってもらうことだけを期待して、変えようと思ったら変えることができるのに、自ら変えるために立ち上がらないと人生というのは1センチも前に行かないんだと。この人のせいにするのではないということが改革のためにすごく大切なことで、人のせいにするということはすなわち被害者意識で生きるということですから、人生に無力感を覚えて生きることになってしまうんだということなんですよね。もう一つの考えは何かといったらね、この人が罪を犯したからこんなふうに生まれたんですか。いや、だけど生まれる前にどないして罪を犯すん。生まれてきたらそりゃいろいろやらかすことあるでしょう。でも生まれる前にどないして罪を犯すの。当時のユダヤ教の言い伝えの中にね、こういうのがあるんです。お母さんのお腹の中でね、胎児ってお母さんのお腹蹴るじゃない、親蹴ったなみたいな。いや、知らんけど蹴れへん子っておんの。ねえ、私なんかね、赤ちゃん入ってませんけど、動かせんねん、これ。それ太りすぎや、それね、笑いすぎですよ、本当姉妹。ね、でね、そのお腹蹴った時にね、胎児の中でね、善意で蹴った赤ちゃんはええねんって言うんですよ。ところね、悪意を持ってこんな狭苦しいところに俺閉じ込めやって、バーンって、こういうやつは罪を犯したので、生まれてきた時にね、盲目になって生まれてくるって。そんなやつはおらんでと、児玉響きも言いたくなるようなね、ことですよ。でね、実はそれはユダヤの当時の人々の考え方でやったんですけど、日本人もっともっとね、そういったことをね、しっくりくるっていうことあるんじゃないかなと思うんですよ。というのはね、仏教的な人生観の中では、因果応報、前世の因縁って聞いたことありませんか、ね、前世の因縁って、例えばですね、私この間ね、ここでね、青森から精神科医の方が来て講演してくださったんです、ね、クリスチャンの精神科ドクターのお話で、とっても充実した内容で、私もたくさんヒントをいただいてね、素晴らしかったんですけど、その日私は高架下のところにちょっと自転車止めてね、持っていかれたんですよ。私の自転車取るなんて、えっ、パッパッ。でこれをですね、因果応報ではどう説明するかと言いますとね、それはあなたは怒るのはね、おかしい、実はあなたは前世で人の自転車取ったんやとか知るんですよ。なんでその時の埋め合わせを現世でしてるだけ。
だからね、取り戻しちゃダメなんですよ。ガンジス川のほとりに行ったら、たくさんの人たちがね、川岸のところに来て、最後死をそこで待つということがありますが、まあヒンズーの聖地ですよね。ある日本人の旅行記の中にこんなん書いてあった。彼はですね、何か深く物憂げな表情を浮かべながらガンジスの川面を見ている人々を見たら、そこに深淵なる真理があるのではないかということで、ガンジスまでわざわざ行くんですが、たまたまね、ものすごい人の数で、まあインドっていうのはね、中国よりも人口上なんですね。それでね、ちょっとスピードオーバーの車が人跳ねるんです。跳ねられた人は七転八倒の苦しみですよ。痛くて。ところが誰も助けようとしなかった。なぜ助けようとしなかったかというとね、実はこの人が前世でやった悪の償いを今跳ねられるということを通して支払ってるんです。なので下手に助けたら埋め合わせを中断させてしまうことになるので、来世でもひどい目に遭うのです。これ輪廻転生というんです。リインカネーションで、この輪廻、これ業っていうんですよね、まあ、カルマとも言うんですけどね。でなんで私は生まれつきこんなね、別に悪いことしてないのにこんな盲目に生まれついたり、体にいろんなハンディキャップ も持ってたり、こんなひどい家庭環境の中で生まれてきたりとか、もういろんなもう完全な条件で生まれてくる人っていうのは誰もいないと思いますけれども、そういうことになっていた時ですね、すぐに出てくるのが因縁です。原因があって結果があって、あなたが今このように惨めであるのは、それは前世で種をまいたからで、それであなたは惨めな人生を生きるのだということを言うんですけどね、それはね違う、違います。それはね、もうそういうふうにね、私はね幸せになったらあかんのやと、幸せになることを自分に禁じて生きてる人ってね、何にも言ってるのそれでね、タワさんって幸せですね、何も考えてあれ、ね、考えてるわそれキリストによって考えてるんですよね。あのね、皆さん、ちょっと今ね、めちゃくちゃ暑いじゃないですか。猛暑で毎日のように熱中症でお亡くなりになったという、そんな報道がねあって、まあ菅官房長官がですよ、こんなに夏暑いんだったらね、これちょっとね夏休み延長しようかという、これ今度の国会でね発議しようかという話なんですよ。それ聞いた瞬間に主婦の皆さん、夏やねみたいなね、クーラーがかかるしみたいなね。でところがですね、夏が暑いと儲かる職業ってあるんです。何かといったらね、クーラーのメーカーと清涼飲料水のメーカーなんですよ。今ねクーラーの業者がね悲鳴上げてるんですよ。あまりにも注文が殺到してね追いつかない。それからですね、コーラやジュースや缶コーヒーや冷たい飲み物ですよね、この冷えた清涼飲料水のそのメーカーというのはですね、もう記録的な出荷、ね、なぜそうなったのかといったら、暑いからクーラーが売れた、暑いから清涼飲料水が売れてるんです。もし私がこう言ったらどうですか。清涼飲料水が売れたので暑くなった、クーラーがこんなにも売れているので気温が高くなったって言ったら、ちょっとお前本末逆転じゃんっていうふうに言いますよね。原因と結果があって、結果の前に原因があるということなんですけど、その原因と結果を入れ替えてしまったらおかしな話になって、辻褄が合いません。でなんでこんな惨めな人生なんだろうか、前世で、いやそうじゃない、前世はそうだったので幸せになってはいけないという考え方で生きるので惨めになるんです。それはね、昔の人が言ってきた言い伝えです。根拠がないと聖書は言うんですね。つまりね、 A でもない
B でもない、答えは C なんだっていうのがここで言ってる内容ですよ。この人が盲目に生まれついたのは両親が罪を犯したからではない、 A ではない、本人が罪を犯したからでもない、 B でもない。では答えは何か、3節、イエスは答えられた、この人が罪を犯したのでもなく良心でもありません、この人に神の技が現れるためです、というふうにおっしゃったんですね。つまりね、弟子たちは聞いてるのは誰かの罪の結果こうなったと言ってるわけです。でもキリストはね、これ結果じゃない、ここから神様の技が始まるスタートなんだとおっしゃってるんです。何かこの不幸なことや残念なことやショッキングなことやもう悲しくなるようなことが起こったら、もうこれ結果で、もうこれをずっと人生引きずって背負っていかなければならないというふうに思いやすいんですが、それ結果、もう動かしようがない結果ではなくて、実はね、その不幸に見えることの中に神は働きかけ続けておられるのですよと言ってるんです。それは結果というよりもそこから始まる神様の技をご覧になってるんですね。まあ、実は今年、去年の、末から今年のですね、3月ぐらいまでね、4ヶ月間ぐらいですかね、実はYouTube をご覧になっている方がニューヨークから来られましてね、それで4ヶ月間このこちらの週刊に皆勤賞でいらっしゃってたんですよ。 ご存知でしたか、そんな分からへんかったら分からへんと思います。パッと見たら普通の方なのでね。でね、まあその方がですね、いよいよこのお帰りになる時にね、まあ、クリスチャンの方なんですけど、実は私の弟がね、鶴橋で焼肉屋さんやってるんです。もうそれ聞いた瞬間にでね、ある方がおっしゃるにはなんですけど、大阪で一番おいしい焼肉屋だというふうに折り紙付きをいただいてるんです。よろしかったらご招待したいんですけど受けてくださいますか。受けねえかみたいな私と家内と、それから小野さんとね、ね、小野さんとご主人と4人で、まあ、行ったんですね。もうね、私もこう焼肉屋はね、サラリーマン時代からもう、行きまくってますけどね、本当にね、大阪一じゃないかな、めちゃくちゃうまいです。一個後悔してるのはね、冷麺の締めを忘れたんですよね。ここの冷麺がまた皆さん大変だし、これ九州からこのわざわざこう食べにいらした方がいらっしゃるんですよね。その方が冷麺よかったというふうにおっしゃってました。で、それでですね、まあ、ご馳走していただいたんですけれども、何がうまいか、どれもうまい、どれもうまいんですけどね、肉もうまいけど、特にですね、他の店にはないうまさを発揮するその料理はね、ホルモン焼きなんですよ。ホルモン焼き、ね、で、ホルモン焼きのホルモンという言葉の由来でね、一説にこういうのがあるんですよね。実は牛解体した時に、ね、肉料理に使いますよね。だけど内臓、臓器っていうのはね、これは肉じゃない、食べ物じゃない、捨てるものだ。これを関西弁でホルモンや、ホルモン、そう、ホルモンなの。ありがとうございます、そんなに反応していただいてですね、捨てるもの、ホルモンでね、見る目のない人が見たら気色悪いで、こんなん口に入れられへんわ、食べ物ちゃうわ、ゴミだということでホルモンだったんですが、シェフが見たら宝の山なのよ、これ。で、そのホルモン料理して、まあ、いただくんですけどね、まあ、普段小食の家内がもりもり食べるので、はあ、やっぱうまいもん分かんねえなと。
はぁー思いながらね、よー食ってました。ねえ、まあ私も鼻から出るから言うぐらい食べたんですけど、美味しかったですね。でね、何を言いたいかと言ったら、牛を解体しました、ゴミ出ました、ゴミ箱に行く、そうじゃないですよ。もうみんながこれもう使い道ないよ、これはもう残骸だよ、何の役にも立たない、残念なものなんだというのを見る人が見たら、最高の料理に使える食材になるんですよね。私たちの人生の中でいろんな残念なこと、悲しかったこと、辛かったことあるけど、それは結果でもう今更どうあがいても仕方がないことなのだと諦めるんじゃなくてね、実はね、そこの中に、その残骸のようにしか見えないものの中に、実は神様が働きかけておられますよ。この人が盲目に生まれついたのは残念な結果ではなくて、神の技がこれからこの人の身の上に現れるためなのですとおっしゃったんです。結末じゃなくてスタートなんです。将来見てるんです。これから始まるんだよ、神様の技が、というふうにおっしゃってるんですね。ひどい出来事を用いて神は良きものに創造することがおできになる方なんですね。4節、私たちは私を使わされた方の技を昼のうちに行わなければなりません。誰も働くことができない夜が来ます。私が世にいる間は私が世の光です、って言うんですけど、実は皆さん、聖書の中で一番最初に光という言葉が出てくるのは創世記の一章なんです。旧約聖書の創世記の一章で、ね、初めに神が天と地を創造された、しかしある出来事で混沌としているカオスの状態、その暗闇とカオスの状態のところに神が言葉を発せます。光をあれ、すると光ができた。この混沌の中から神が光を創造し、それを皮切りにして、神はこの世界を6日間で秩序だった世界へと創造されていきます。リフォームしていくんですよね。混沌っていうのは神の前にはね、材料です。手も足も出ない、混乱だ、もうお手上げ、そうじゃないんです。混沌の中で光を差し込ませて秩序だった世界に作っていくっていうんですよね。で、私はですね、来月、この長野県の菅平バイブルキャンプというところに、行きます。もうね、かれこれ20年間毎年毎年、そこのキャンプに行ってるんですよね。朝晩聖書のメッセージをしましてね、まあ、4回聖書のメッセージをするんですね。今から15、6年前のことなんですけれども、実はですね、岐阜県から一人の青年が参加したんです。まだ高校生だったんですけどね。で、その子がね、もうね、髪の毛がね、金髪でね、茶じゃない、金難しいね、あれ。一旦脱色してから金にしないと金にならないの。黒に金まぶしてもね、金にならないんですよ、あれ。お金かかってんな、みたいな。もうね、思いっきりね、もうね、パンクロックみたいな感じ。で、耳から鼻から唇からやたらとピアスだらけなんです。もうで、体にね、この鎖がこう巻きつけられてましてね。で、蛇をあしらった T シャツがこうなんかとぐろ巻いてね。で、愛想はいいのよ、それ。皆さんは得意それ。で、私はあんまり、ね、ちょっと得意じゃなかったんで、おっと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 、おっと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 、まあ自分の若かった時のことを棚に上げてね。まあでも、とってもね、芯はしっかりした良い青年なんですけど、実は彼は地元でヤクザのね、まあヤクザとトラブルを起こした、
まあね、組長の娘に手を出したという言い方は汚いですよね。なんかこう付き合いしたのか何なのかそういうことがありまして、実はね毎日のように追いかけ回されてるんです。でもね生きた心地しない。でしばらく地元から姿を消す必要があるんです。で実は彼のお兄さんがクリスチャンなんですね。で兄さん二月ほどどこか身を隠したんだけど、だったら菅平のバイブルキャンプがあるから来るかい、行くよ言ってね。で聖書の話を聞くために行くんじゃなくて追っ手を振り払うために行くというですね、この参加する理由がちょっと変わってるんですけど、まあでも来たんですね。で僕はやっぱりね若者好きです。もちろん元若者の皆さんのことも好きですよ。で彼がねまあ来て座って聞いてくれるんですけども、そのね座った時ね前向かないですよ。横向いて座ってんのこうして、足通路側のね廊下にバーン出してこうして横向いて、やりにくい。1回目最後まで 横向いて、ほんでお兄さんがね注意してね、お前失礼じゃないか話してる人に、お前前向けよって、この方が耳に直接入るとか言って、いや確かにそうかもしれんけど、ところがね2回目のメッセージの時ね前向いてるんですよ。もう前のめりになってよーく聞いてくれたんですが、3回目の時ね全部のピアス取れてるんです。綺麗に取れてんねん、穴は開いたままやけど。で4回目にね、僕イエス・キリストを信じますって言ってね、クリスチャンになってイエス・キリストを心の中に受け入れて、そしてね自分はなんと創造主から離れて気ままな人生を送ってね、自分で一番いいと思ってたことが的外れだらけでね、僕は神様に愛されて作られてるのに、その神様に恩知らずにもこんなもんない、もし神がいるとしたら俺だみたいなことを言って生きてきたけど、なんて傲慢だったろう、こんな私の罪のために死んでくれたイエス・キリストがいたなんて、しかもこの方は3日目によみがえった、それが分かった、嬉しいっつってね。でね松本というねところからね、あの特急シナノっていうので、ね、乗って帰るんですよね。その時彼ね、高原さん僕1秒でも長く聖書の話聞きたいんで特急で帰るのやめてくれませんかって言うんですよ、ね、どうねどないして帰んねん言うたらね、各駅ちょっと一瞬電動車としてねやばって言えなかったので、望むところだっていうふうにですね、もうね腰がね腐りそうになりました。あれも痛くて、だけどずっとね僕がねこう聖書の話するとね、そうかアーメンとか言うんですよ。もう車内中の人もやばいで、お前もうちょっとアーメンちょっと実際してくれと、目立つからもうちょっとねもう静かにしてくれ言うてね、それで帰ったこと覚えてるんです。まあそれ見ながらね、人間ってね変わりますよ。私たちはひどい状態の人見たら、その状態がずっと永久に続いてもう変わらないというふうにレッテル貼りをしがちなんですが、人は人をお作りになった神の手の中で新しく生まれることができるんです。彼はどのようにしてキリストと出会ったのかといったらね、人生の残骸みたいなところで逃亡生活するためにやってきたところで福音聞いて信じるんです。もう俺なんてダメだやっていけないというどん底の中でね、実は自分で自分を見捨てても自分を見捨てていない神がおられるんだということを知ってね、この創造主にかけてみようというところで彼は立ち返っていくんですよね。誰が罪を犯したからこうなったんでしょう。もちろん彼自身の選択でそうなったんですけど、でもキリストはね、だからもうお前は終わりだとおっしゃるんじゃなくて、
神の技が現れるために彼はここに導かれたのだと接してくださったんですね。私はですね、先月九州の博多というところに行きました。ね、まあね、僕は実は商社マン時代ね、九州管轄だったんですけどね、九州はね、皆さん行ったらね、体重増えますわ。ちょ、ほんまね、うまいもんだらけやねこれ。ほんまに。で、まあ豚骨ラーメンまず行きましてね。で、2日目にですね、一口餃子ってご存知ですか？博多の。知らん？もう今度行きましょうね。もうね、この丸い鉄板にもね、餃子が詰まってるんですけどね、それね、5人前一人で食べました、ね、で家帰ってきてね、家内がね、くさー言うてね、何日かも言うの、くさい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 、そんな言われたらね、うまいもんしゃないじゃないですかっていうね、感じだったんですけれども、で実はね、そこでね、九州全土からまあ、いろんな方が集まってこられてね、そして聖書のお話を聞いてくださったんですけど、その中のお一人でね、熊本刑務所を出所した方々への奉仕活動のためにボランティアで働いているという方がいらっしゃったんです。で実はですね、日本の刑務所を出所した方々の中でね、約半分は再犯するんです。また戻ってくるんですよ。それなぜかといったらね、社会に適応することがものすごく難しい。もし皆さんが経営者でね、履歴書にそういうところにいたということが一行書いてあったら、やっぱり考え変えてしまうんじゃありませんか、偏見の目を持って。ところがね、その熊本の刑務所で服役していたときに聖書に出会ってクリスチャンになった方がいてね、その方が近くのアパート一軒借りてね、そして1年間ね、一緒にここで生活する。そして朝晩聖書を読んで祈りの生活をし、クリスチャンの兄弟姉妹たちと交わり、神様の計画について学び、福音を受け入れ、そうやってね、自分自身の内面を神様に変えていただくということを一緒に経験するための場所を作ってね、でそのリーダーなさってる方は自分もかつてそういう経験があるので、ものすごくね、哀れみ深いそうです。もうね、非常にもう純粋な人格者に見える、もう前から生まれた時からこういう人格者なんだというふうに見えて仕方がないような方がなさってるそうなんですけれども、そこでですね、1年間一緒に生活して、それから適応できるようなタフさを身につけて送り出すということをされているんですけれども、あまりにも聖書によって、キリストによって人生が変えられるというのを見てね、まあ、実はその刑務所の中で聖書研究会があるんですね。でそれを見てね、いいなと思った刑務官の人が、私も聖書の学び会に加わりたいと言い出してね、でその中のある方は刑務官辞めて、ね、フルタイムでそのアパートの聖書研究共同生活のところでね、今働いてるんだということを聞いたんですね。でそこ行ってね、その皆さんとね、交わって帰ってくるとね、いろいろ対話して帰ってくると、私元気いっぱいもらって帰ってくるんですよ。人生に望みがあるということをね、勇気いっぱいもらって帰ってくるんです。この人たちにこういう奇跡を起こした方は、私の人生においても私を良くすることがおできになるんだということを心の底から信じることができるようになるんです。誰が罪を犯したので、もちろんね、この本人が罪を犯したから刑務所入ったんでしょうけれども、でも多くはね、私がこのような罪を犯したのは、このような罪を犯さずにはおれないような生い立ちで育ったからだというふうに、結局人のせいにしたり、あの時のあの巡り合わせが悪かったからだ
とか、あるいは私はこういうこと、こういう生き方しかもうできないんだ、人生に改革や革命はないというふうに思い込んで生きてらっしゃる時、立ち上がることできないですね。でもキリストはね、良心でもない、この人でもない、神の技がこの人に現れるためだというふうにおっしゃったのです。そしてそのことを文字通り体現して、そして自分のそのマイナスの経験を変えて他の人たちの人生を建設的に作り上げていくために用いておられるという方々がいるんですよね。神の技が現れるためです。神様は一見不幸なこと、残念なこと、惨めに見えるようなことの中にすでに働いておられる。もし神様の恵みがなければこの程度で済まなかったと思います。キリストはさらにこうおっしゃったんですね。6節、イエスはこう言ってから地面に唾をして、その唾で泥を作られた。そしてその泥を彼の目に塗って、行ってシロアも訳すと使わされた者の池で洗いなさいと言われた。そこで彼は行って洗った。すると見えるようになり帰っていったと書いてあるんです。さあここでね、非常に不思議なことができますね。キリストがね、唾で泥をつけるんです。でそれをね、目に塗ったって言うんです。なんでそんなことをなさったと思いますか。大体ね、そのね、唾を目に入れるってね、考えられないと思いますか。僕思わないの。というのはね、私のすっごい身近な人がね、あのね、それするんですよ。ちょっとこの会場にもいる人なので言いにくいんですけどね、あのね、家内はね、家内でも言ってしまったから、あのね、あの、コンタクトレンズをね、入れてるんですよ。ほんでね、ハードコンタクトレンズ入れてるんですけどね、ね、ちょっと目がゴロゴロするって思ったらね、出て出すのよ、それ。それシーン見るたびに、あの私、鬼太郎が親父出すシーン思い出すんですけど、でね、コンタクトレンズ取ろうって言わないのよ。ちょっと目がゴロゴロするから、目取ろうって言うんですよ。目取るなんて。目取るってギューって言ってね、そのコンタクトレンズを外すと、口に入れるんです。ってやってね、でそれをもっぺんね、言えんねん。で絶対いいことないぞと、口の中でバイキンだらけ、絶対いいことないって言うこと聞かないね。聞かない。じゃあ本当、誰か何とか言ってやってくださいよ。これ今日だって絶対やるよ。で、なんでやるんかな思ってね、もしかしたらね、ここから来たんかなと思ってね、それが聖書的なことやと思ってるんちゃうかと思ってね、まあどうか分かりませんが、でなんでね、唾で泥を作って目に塗ったのかということですよ。まあ、あのね、この侮辱することとかね、あるいはこの評判を落とすことをね、顔に泥を塗るっていうじゃないですか。なんでそんなこと、目の見えない人にそんなことするのかということなんですけど、実はね、この当時ユダヤ人たちが言い伝えとして守ってきたものがあるんですね。これタルムードって言うんですけどね、この言い伝えの中に、ねね、安息日は一切働いてはいけません。まあ、これは聖書に書いてあるんですね、神様が人間に定めてくださった働き方改革。もうそうでなかったらね、昔のご主人というのはね、奴隷に対してね、もっと働けお前ら、一年中働けということで横暴なことしますよね。人を一週間に一回必ず休ませるために神様は休みなさいということを命じてくださったんですが、このタルムード、あるいは言い伝えの中にはね、一切働いてはいけないので医療行為もダメって言い出したんですよ。もうお腹痛くてもう苦しんでる人を治すのも
医者にとってはそれは労働になるから治したらあかんって言うとかね。でそのどういうのが医療行為になるのかというリストの中に目についてはね、ブドウ酒を目に塗ることは医療行為だからダメって書いてある、ダメって言われてるんですよ。そしてね、唾で作った泥を目に塗ることは医療行為に当たるのでしてはならないというふうに口伝で伝えられてたんだ、ね。まあ皆さん、あのね、唾で泥を作るってね、だいぶ出さなあかんんだよこれ。じゃどの程度の唾液出えへんこれ。違う、これ 出さはったんですよこれね。出してこれってね、でこっからクッグーッてグーッてでね、でこれを医療行為に当たるから安息日にはそういうことをしてはいけませんという言い伝えなんです。言い伝え、そういう言い伝えがあるのをイエスは知っていたので、わざと泥を作って目に塗ったんです。この行為は言い伝えと神の言葉はイコールじゃないっていう意味なんですよ。言い伝えによって人間ががんじがらめになってるけど、そのがんじがらめの言い伝えなんて破ったって何の罰も来ません。だからこの奇跡を行った日は実は安息日でね、医療行為をしてはならない日だったんですが、その時にねイエスは言い伝えを破ることによって、これは神の言葉を破ったことにはならないんだ、言い伝え破っても何も悪いこと起こらないよ、それを私が率先して見せてあげようと言ってそれなさるわけですよ。その言い伝えの中にはどんなものがありましたか。他に生まれつき障害を背負って生まれてきた人は両親が罪を犯したからこんな方になった、言い伝えです。それは本人が罪を犯したからこんな方になりました、言い伝えです。言い伝えは打ち破られるべきだって。だからイエスは自らそんな言い伝えに従う必要はないということを示すために、唾で泥を作ってそれを塗られたんですね。そして七節、行ってシロアも訳すと使わされたものの池で洗いなさい。この塗られた泥をね、シロアムの池で洗いなさいというふうにおっしゃったんですが、実はね皆さん、このねヨハネの福音書の記書というのはちょっと専門的になりますけどね、祭りのシーズンにあった事件なんです。ユダヤでね三大祭りっていうのがありまして、春の祭りを杉越の祭りっていうんです。夏のお祭りをシャブオットって言いましたよ。これ七州の祭りって言うんですけどね。そして秋のお祭りを、ね、カリイオの祭りっていうのがあるんですね。このカリイオというのはテントです。この春に一回、夏に一回、秋に一回のこの三つの祭りは三大祭りと言われてまして、ユダヤ人たちの男子は皆エルサレムに登ってきなさい、三大巡礼祭というふうにも言われてるんですよね。でこの事件があったのはどのシーズンかと言いますと、秋のカリイオの祭りの真っ最中なんですよ。なので普段よりもエルサレムの人口がうわー膨れ上がってるわけで、このカリイオの祭りの2日目にあるイベントが行われるんです。どんなイベントであるかと言いますとね、シロアムの池というところに祭司たちが降りていって水を汲むんです。水を汲んでそれをエルサレムの神殿の祭壇にザーって流すという、そういう儀式があるんですよね。まあこのお祭りっていうのはね1週間続くお祭りなんですけどね、あのイスラエルではね春に雨が降って秋に雨が降るまでの間
この夏の期間4ヶ月あるんですよ。この4ヶ月間ね、一滴も雨降らないんですよ。まあ、中東特有の季節でね、雨季と乾季というふうにもうパーン分かれてるんですよ。で、この夏の日照り状態が続いた後で水を汲んでザーッと最大に流すっていうのはね、ある意味で雨乞いの意味もあるんです。どうぞこのイスラエル約束の地に神様の恵みの雨を降らせてください、収穫の意味もあるんですよね。そしてここで秋で収穫物を取り入れることができるし、またここで種まきをすることもできるわけですよね。そしてこのカリオというのは、まあ、ユダヤ人たちがですね、40年間アラナをさまよっていた時に神様がいつも一緒にいてくださったテントということなんですけど、実はね、このテント、神もテントに来て住んでくれたというのを受肉と言いましてね、これがイエス・キリストのことなんです。神が人間という肉体のテントに宿ってこの世界を来てくださった、それがカリオの祭り。このカリオの祭りで人々が注目するのはエルサレムの神殿とシルアムの池なんです。そのシルアムの池に行って顔を洗いなさいということはですよ、そこにたくさん人が集合してる、集まってるところに行って洗ったら見えたということはね、大勢の人々に、私はもはや座り込んでる物乞いなんかではない、神様の力によって新しくされた人だということを証ししなさいということですよ、ね。さあ、すると見えるようになって帰っていったというふうに書いてあるんですけどね、まあ、ここからいろんな騒動が始まっていくので、また、これもいつか話をしたいと思いますけれどもね。でね、私今日言いたいのはね、実はね、聖書が語っている神っていうのはね、人が作った神ではなくて人を作った神です。創造主なんですよね。で、この人をお作りになった方は自然界をお作りになった方でもあり、宇宙を作り、地球を作り、命を作り、私を作ってくださった。しかし作ったと言いますけどね、過去形じゃないんです。確かにこの自然界を神はお作りになったんですが、同時に今も多くの問題に苦しんでいる人間に働きかけて、その人を問題を通して神に向けさせて、心をね、新しく作り変えるという想像なさってるんです。私は光です。混沌の中で光が差し込んで秩序だった世界をお作りになったように、私は人生を全く新しくしますということをおっしゃってるんですよね。人の目に悪に見えるものをも使って神様は良いものに変えてくださるんだって言うんですけど、その最大のものがね、十字架です。人間はイエスなんかはメシアではないと言って十字架に貼り付けるんですが、しかしその人間の罪の結果の十字架を使って、神は私たちの罪を全て永久処分するための場所として十字架を指定なさったのです。あなたの全ての罪はイエス・キリストが背負ってあの十字架の上で代わりに裁かれてくださったのです。そして墓に葬られました。そして三日目によみがえられた、この復活したイエス・キリストを自分の救い主として信じるということが、光を受け入れる、私の人生に新しい命をいただくということなのです。まあ、最後に一個話して終えたいと思いますけどね、あのね、イトーヨーカ堂の社長でね、一旦退いてもっぺん社長になった方に、ね、亀井敦さんという方がいるんです、ね。でこの方ね、大のジャイアンツファンね、中日じゃないんですよ、すいません、どうしたすいませんね、阪神ファンじゃないんですよこれね。でね、金田正一というね、400勝投手ってなんですよ。400勝ってこれ どんだけすごいかいうとね、あのね、第2位が300勝なんですよ。2位と3位の
さんがね、100勝開いてるみたいな、そういう、ピッチャーがいるんですが、その金田さん一家と家族ぐるみでお付き合いしてるんですが、まあ、金田さんもですね、この亀井さんがジャイアンツファンだということ分かってるからね、まだ昔の話です。長嶋監督が巨人軍の監督してた時ね、ちょっと長嶋に会わせてやるから一緒に宮崎行こうよって言ってね、いいんですかって、いいよって、でキャンプ行って、でディナー、自分と金田さんと目の前にミスタージャイアンツ、ミスタープロ野球や、長嶋見て、ああ長嶋や、で金田さんがね、野球のボールバッと取り出してね、自分のサインを金田翔一って書いて、で長嶋にね、ミスターも書いてよって言って、はいって書いて、プレゼント、これ宝物やで思ってたら、じゃあって言ってポケットしまったんで、みたいな。で俺ちょっと用事思い出したんで、明日朝一番で沖縄立つんで、亀さんまた東京で会いましょうって、一緒に行ってんからね、当然一緒に帰ってくると期待するんですけどね、なんか途中でほっぽり出されたみたいな形になって、ちょなんなんかなこれみたいな。ところが2週間後また会おうよって言ってね、でお二人で食事した時にね、あこれって言って、ボール、王貞治のサイン入ってたそうです。沖縄でソフトバンクのキャンプ張ってるんですよ。ソフトバンクのその当時の監督が王さんです。つまりジャイアンツ黄金時代の御三家、金田長嶋王の名前がついてる。それをどうぞ。でその時ね、じゃあってポケットしまわれた時ね、この人なんなんて思ったって言うんですよ。だけどそれはね、もっと良いものを与えるために一旦へこめたんですよね。で彼は書いてるんですね、深い人の考えてることは深すぎてすぐには分からないんだけど、人間ですらそうであるとするならばね、神様のご計画は深いですよ。だから神様が私たちの人生でいろいろ導いてくださるときに、時として不可解なこともあるんですが、神様がなそうとしていることはいつも同じなんです。それはね、神の技がこの人の上に現れるためにしてるんです。それを信仰の目で受け止めている人はね、がっかりしていても倒れることはないと思います。そのような神様の介入はどこから私たちの人生に始まるんでしょうか。イエス・キリストを自分の救い主として受け入れるというところから始まるんですね。ぜひこのイエス・キリストを信じ受け入れてくださいますように、心からお勧めしたいと思います。